風間支店部下なのかって言ってんだけど、まあインターン生よりは子供の方がさっきデビューがねあれだけど、いやずっと風間さんデビュー以来ずっと一個気にしてることがあってさ、うん、一個言っていい？はいはいはい、うん、あのさ、わ、かる気がする、待ってわかる気がする、わかるか、言って言って、で風間ってさ雇われだからさ正社員じゃないの？いね、ねえ風間って正、はい、国籍だよ、ありがとう、ね、風間って正社員じゃないの？福利厚生、それ絶対気になる、気になってるだろうなねえ、風間って福利厚生ないんでござるか？うん、あの契約社員だね。ああ正社員じゃないよ、正社員じゃねえの。え、でもほら仲間だから仲間、仲間、違う、いろんな今のあれよ、なんか裏ござるみたいなことよ。あ、なるほど、ここでも裏ござるってこと？侍業をしていて、うん、で生計をいろんなところで立ててるけど、ホロックスが中心っていうことよ。うん、そうだよ。え、そろそろ正社にしない？どう？黒曜石持ってきたよ。あーめーなー、風間いろはまだ正社員になれませんでした。寝るか。寝てくれ。どうやったら正社員になれるんだよ。